の駅すぐ近くにある海鮮料理の美味しい居酒屋さんを紹介したいと思います。札幌駅西口がこちらで、ずっとまっすぐ歩いてきてポストを過ぎて、こちらのビル目印はこの看板のビルまでたどり着いて、地下の階段を降りていってください。ちょっとね、看板が出ていない隠れが居酒屋さんなんですけれども、ちょっと行ってみましょう。はい、階段を降りて扉を開くとこちらにあります、モン吉さんという居酒屋です。それでは早速お店の中に入っていってみましょう。はい、今日は札幌の居酒屋に来ています。イエーイ。ではたくさん飲みたいと思います。もう食べてます。これこぼしてるし、8個目です。これ何ですか？サラダ。サラダ。ネバネバサラダ。ネバネバサラダ。おみさんがレモンを2つも使ってサラダ。いえ。白子をいただきます。トロトロ。鮭が九州醤油で召し上がる。九州醤油で。あとその他白身魚で昆布醤油で召し上がる。はい。これってこれにしか使えない。そう。ウケる。これにしか使えない。このサラダ。ゆかりとかさ、粉のやつは大丈夫だったけど、塩麹とレモン汁は危険だったね。液体だから。だからサンドイッチとかね、もうちょっと糖質が。コンセプトは何ですか？低糖質、高タンパク質。そう。あと今は牛皮祭り。そうだね、すごいね、これね。これどうやって、